90年代ヒットいきます。言ってください。ああ、歌うことは難しいことじゃない。これって90年代の？違う。え？違うと思う。そうだよね。頭の中をアップにするだけ。ああ、目を閉じれば懐かしい思い出やあなたとの毎日本当のことは歌の中にある。でも早いな。設営が。そういうのは編集でどうにかなる。なんでよ。いいよ。これで。うい。いやいや、うまい。最高でしょ。もうこの段階。
この焚き火台すごい。一回つくと二次燃焼にずっと消えない。煙を吸ってまたもうない。煙が全然出ない。煙出ない。出ない。あれだから怪しいっすよ。熱でこれ。もうおやついいよ。本当に80%オフとかなんか。だって今なんか折れないとね、これあれですよ。飯をこれに乗せるんで。よかった橋やった。そのカニ食べてくださいね。ありがとうございます。一緒に食って。どうぞ。俺頼むから。ジロー。一気はクールだ。息クールじゃないじゃないですか。お父さんにはクール。これいい感じだ。持ってない。いいよいいよ。大丈夫大丈夫。コップあります。ちょっとこれでいいです。いや、まだ4世かも。一気にこういうことになるよ。そういうことだよね。なんか一気に最近感があるもんな。10にしたよ。10でこれですか。うん。レモン。でも。まあ、2010年代の後半だね。ですよね。だからこれはね。寒いな。まずこの山寒いな。本当に一気にこういう最近の曲になったんだ。ですね。で、
アマゾン。そうそうてた。サムさんほら去年でしたっけ静岡のほら小田舎で釣りキャンプやってる。釣りキャンプ行きたいよね。やったんですか？やってない。そうでしたっけ？もうそう。あとキャンプ場って割とほら湖の近くじゃない。ね、だから膝木とか湖の近くだといいんですよね。ね。増えるから湖だとなんか魚増えないよ。しびれ湖の出るらしい。そう、シベリコ昔から有名。ね。そう、出るっすよ。有名ですよ。ね、有名だよ。あそこほら人がいっぱい死んでるんで、あそことか元巣。あ、サイコか。サイコは出るっすよね、よくね。飲んじゃうね。まあ、生クリしてたらいいよ。本当いますよ。いや。今もうメルカリとかで見るの結構安く出てるんだよ。シノのテントでさ、シノのテント借りてやった時に、そうなんですよ。これのビニールみたいな。あ、違う、その前にあそこ行ったよ。
あ、その後だ。ゆうたくんのところが一番初めだよ。だよね。あれが、俺のやつ貸してあげたのがそうデビュー。あれは普通だったんだよな、まだ。そんな寒くなかったんだよ。だから、そこでやった時だ。俺めちゃ寒くて。寒くて。死にかけた。ああ、もううち帰ろうかな。死にかけてる。酔いすぎて死んでる。酔いすぎて。酔いすぎて。昨日まだ全然酔ってなかったから。いや、もうなんか、あれですよね。全然飲んでないですよね。なんで酔っ払ってこんの？あの時以来。そう、そのまま戦いが。ね、あれですね。だってこの前、二峰でもテント立っていました。いいね。おとなしくキャンプしてる方がいいかな、これは。かもしれないですね。坂野の公民館あるじゃないですか。うんうん。裏方からね、こう入るんあ、ですよ。いけるね。あそこで昔、いつもやってましたよ。全く釣れないけど。ヤマメぐらいしかいいんだ。多分山の上がいいんですね。そこでキャンプできないの？あ、できますよね。うん、全然できると思う。うん、いいと思う。河原じゃあさ、うん。確か河原はやっていいんだよね。あ、そういうの人の土地じゃない。山は人の土地とかね。川は国のもんみたいな。ああ、でいいんだ。あそこじゃ熊もいなそうですね。うん、変な。